桜島が綺麗だぞ。小さい頃、父に手を引かれよく桜島を見に行った。私は公園で遊びたかったのに。桜島は子供の頃から当たり前にそばにいて、気がつけばいろんな思い出の向こうでいつも微笑んでいた。姉の結婚式の時、噴火した桜島。桜島も祝ってくれてるぞって父は懐かしい目をして少し泣いてた。そして私も鹿児島を出ていく。都会には何でもあったけど、その空はなんだか寂しい。ある時、仕事で散々なミスをした。へこんでいたら携帯に着信があって、父からだった。懐かしい声、涙があふれる。今日もこっちは桜島が綺麗だぞ。そっか、ずっと見守ってくれていたんだ。いるのが当たり前みたいに。桜島みたいだね、お父さん。鹿児島、鹿児島、私には鹿児島がある。鹿児島に生まれてよかった。鹿児島の人は桜島を父のように母のように思う。帰りたい、懐かしいところ。今日も暖かさが生まれてる私の鹿児島県。